2006年以来、BFS バイオフエルシステムズは、私たちの生活様式を変えることなく、化粧品、医薬品、食品に利用可能な原料ソースを構築するため、革新的なエネルギー取得に取り組んできました。当プロセスは、自然が石油等の原料を生成するのに何百万年も要した二酸化炭素のエネルギー変換をわずか数時間で行うという、加速的な二酸化炭素エネルギー変換に基づいています。この技術を考案したベルナード・エストロヤッソ・モギン氏は、2013年現在、7億5000万ユーロ相当の特許の保有するとともに、当社の主要株主でもあります。BFS が活動を開始した2006年から今日に至るまで、二酸化炭素のろ過に加え、温暖化の削減に寄与する食品、プラスチック、クリーン燃料、その他の製品の生成という二重の目的を達成、エネルギー革命史の第一歩を踏み出しました。ブルーペトロリアム1は、バイオフエルシステムズの特許技術により、産業排出される二酸化炭素を高付加価値のエネルギー製品に加速変換するためのモデルプラントです。化石燃料と同様の特性を持つバイオ燃料を生成する世界初の産業モデルプラントとして2010年、スペインのアリカンテに設置されました。産業的に排出される二酸化炭素は気候変動に大きく影響する現代社会の大敵である反面、BFS にとっては原料なのです。1バレルのブルーペトロリウム BFS によって938kg の二酸化炭素が中和されます。また、1日2000万バレル換算では、実に世界の二酸化炭素排出量の 20% 削減につながります。チャネリングと適切な処理を経て、混合調整された空気と二酸化炭素は、品質と一貫性のため、無菌化生成された海水を保存する高さ8メートル以上のフォトバイオリアクターに運ばれます。当テクノロジーにより、二酸化炭素は光独立栄養微生物の餌として、また太陽光は主要なエネルギー源として使用されます。BFS は水1立方メートルにつき、海水100万立方メートル相当のエネルギーを生産しています。これを1ヘクタールに換算すると、1日平均160トン相当のバイオマスを生産、1ヘクタールの森林が15年を要する二酸化炭素量を1年で中和する能力を有しています。また、バイオマス1トンにあたり4トン以上の二酸化炭素が必要となります。調査開発イノベーションセンターの設置以降、フォトバイオリアクターに影響を及ぼすほぼ全てのパラメーターによる試験を得て、最大の成長力と品質を備えた品種の生産に最適な環境が開発されました。BFS は光独立栄養微生物の大規模培養を行う世界唯一の企業です。培養が最適濃度に達すると、抽出工程へと移ります。貯蔵タンクを介してろ過・遠心分離の2工程を兼ね揃えた機械分離工程に入ります。ろ過工程において培養液に含まれる水の 99% 以上が排除されると当初の60倍以上の濃度にまで達します。次に遠心分離工程に移ります。抽出水は再び閉鎖式再循環システムによりフォトバイオリアクターに戻されます。この遠心分離作業によって25% のペースト状固形に凝縮されます。こうして生成された原料は人及び動物用食品、オメガ3、顔料、ビタミン、さらには薬品、化粧品、酸化防止剤、分野向けとして脂質約 20% から 25% の高付加価値製品へと加工されます。濃縮液の残り 80% はアラブライトと同様の特性を持つ原油や濃縮タンパク質、炭水化物に加工されます。BFS のテクノロジーは数百年前、海洋植物プランクトンから石油が形成された状態をシミュレーションして熱化学反応を引き起こし、バイオマスの構成分子をさらに小さな分子に分球します。こうして従来の原油と同様の物理学的特徴を持つ製品が生成されます。この高密度エネルギーバイオ燃料は40メガジュールの発熱量を有し、生成によって現在の自動車産業工業システムの幅広い分野で直接再利用できる従来の石油の代替資源なのです。プラントの各工程は管理センター内のモニターで監視されています。こうした厳しい管理体制によって、世界中のどこからでもプラントを全自動的に制御管理できます。また、中央管理室のコンピューター、タブレット、さらにはスマートフォン経由でも監視が行われています。調査開発イノベーションエリアは全工程をサポートしています。その設備は培養の全工程の管理を司る生物学研究所、製品の組成や量を決定し実装に向けた産業プロセステストを行う化学工程研究所、
そして各種プラントの個々の環境に適応したテクノロジー開発を行う産業設計およびアプリケーション部門です。当初は恒常的なモデル効率性の向上に主眼を置いてきましたが、今日ではあらゆる種類、国、気候にも適応できるよう保証面に力を注いでいます。 BFS はテクノロジー部門のみならず産業プラント部門においても成長を続けています。2013年にはスペインのアルメリアにおいてエコフィールド1が建設開始され、産業モデルの開発が行われています。 BFS のエコフィールドモデルは迅速な設置と拡充を主眼としてデザインされています。これは投資家が自ら時期と場所を選定できるというオメガ3や石油に携わる他の生産者にとっては実現不可能なコンセプトなのです。世界初となる二酸化炭素削減燃料の生成は産業界ですでに利益を上げています。商業化や高価格な付加価値消費の需要面における保証から投資の見返りと高い収益性が見込まれるため、生産価格面においても各種設備の焼却力面からも経済的な燃料であると言えます。当モデルの3つの収入源は二酸化炭素の中和、高付加価値製品と原油です。こうして BFS は潜在的に無尽蔵で化石燃料に代替するクリーン燃料の使用を提供し標準化すること、ひいては現在の生活システムを維持しながら BFS の原料から製造された栄養補助食品によって食料問題に解決策を提供するという使命の実現に向け取り組んでいます。バイオフィールシステムズ、史上初の二酸化炭素中和媒体。